僕はそのフリーマーケットをしてる時にですね、決して裕福ではない家庭の子だと思うんですけど、が僕の出してるフリーマーケットの前にですね、ぽつりとしゃがみ込んでですね、この子がですね、じーっと僕が出した UFO キャッチャーで昔撮ったアンパンマンのぬいぐるみを見てるんですよ。ね。でいて、その子がこっちをスッと見て、おじさん、触っていいって聞くんですよ。いいよ、触って当たり前、触り、いじれよ、いじりまくれよっていう状況ですよね。ずっと、その、僕、カレーパンマンとアンパンマンだったんですけど、それのちょっと、俺のだからっていうのすごく気使って、僕買ってないからっていうのを気使った形での、緩い空中戦をしてるんですよ。緩めの空中戦を40秒ぐらいやったところで、お母さんとおぼしき、体型ではビッグママっていう感じのお母さんが、でいて、決して地味な配色のビッグママが、カレーよはいって言ってですね、おじさんありがとうって言って、このアンパンマンとカレーパンマンを全く元のあった場所にきちんとこう整列させました。あげたよ。あげた、あげた、あげたね。それはその前に来た おばさんが他のぬいぐるみを200円を100円にしてくれた時には、ケレケってくれ、塩まいてやると思いましたけど、あげた。